俳優の小沢征悦、45、との熱愛が報じられた、NHK の桑子真帆アナウンサー、32、が27日、キャスターを務める同局朝のニュース番組、おはよう日本、に出演した。同番組は新型コロナウイルス対策で、桑子アナと高瀬耕造アナが各週交互に出演しており、桑子アナの出演は熱愛報道後、初めて。番組冒頭、新型コロナウイルス感染予防のため、キャスターの体制を週替わりにしてお伝えしています。今週のこの時間は私、桑子と岩野キャスターとでお伝えします、と、一部神気味に挨拶し、コロナ関連のニュースから伝えた。女性セブンの熱愛報道の写真では、桑子アナが大きなサングラスをしているがマスクをせずに外出していた、小沢はマスク着用、ことに指摘やツッコミが入りまくり、ノーマスク炎上、とも報じられたケースも。この日、桑子アナの登場に、ネット上では、桑子さん、来た、テレビには出ていなくても週刊誌には登場していた桑子アナ、と迎え、桑子アナが出ててよかった、今朝はちょっと顔色がいまいち、桑子さん自分の名前も若干神気味少し動揺してる、と心配する声も。一方で、ステイホーム週間が始まったとして、各地の週末の様子を伝えると、ステイホーム週間。あんたが言うなよ、とのツッコミも入った。